こんにちは、みつぐ佐々木チャンネルです。今日もよろしくお願いします。ということでですね、今日は7月25日、土曜日ですね。夏でも今日は珍しく涼しいので、今日は長袖を着ております。今日はいつも、作品紹介とか、あとはこの前まで個展があったのでその話だったんですけど、今日はちょっと変わってですね、自分のコレクションでも、皆さんにですねご紹介しようかなと思います。その前に、前回の動画ですね、本格的に YouTube を、顔出しして、こういう感じで自撮りしたり、本格的に再開してですね、初めて前回の動画ですね、再生回数が1000を超えました。たくさんの皆さんですね、ご視聴いただきどうもありがとうございます。だいたいですね、いつも100回ぐらいとか200回ぐらいなので、たまに90回ぐらい止まると残念だったなとか思うんですけど、前回なぜか1000回超えててびっくりしました。一体何が良かったのか全くわからないので、今後の動画にどう対策するかもですね特にないんですけど、ただですね本当に嬉しいです。本当にありがとうございます。今日はですねコレクションをご紹介したいなと思います。自分のコレクションといってもですねそうですね、例えばヴィンテージ古着のコレクターとかですと、今だったら何百万円のデニムとか世界大戦中のジージャンとか、そういうのではなくてですね、私が思う、これ取っときたいなとか、これ珍しくていいなとか、このボロをなんとかしたいなっていうものをですね、大事に取っといて、でいつかですね自分の手で直したりとか、あとはですねそういうふうにいろんな、作品作りにも使いたいなと思ってたりもするので、そういう意味でですねリメイクとかしないで溜め込んでる段ボールが実は、日本の古布だけで3箱かなと、あとですね古着、ヴィンテージの古着とかでも同じく3、4箱ぐらい取ってあります。なのでですね、ちょこちょこですね、ご紹介できればなと思いますので、ぜひですね、今後もこういうちょっと作品紹介でもなくて、展示会とか、ちょっと真面目なテーマの回でもなくて、気軽に見れて、へーみたいなぐらいの動画にしようかなと今回は思っています。はい。ではですね、まずどれからいこうかな。簡単というか、この大きいやつからいこうかな。日本のものからですね。これはですね、結構でかいです。これはですね、おそらく二重になってまして、表裏で袋の形で縫われているので、おそらく布団で使われてたものだと思います。で、メインがストライプの木綿の生地をですね使ってて、でたくさん使い古されてる分、当て布がすごいされてますね。こういう感じでですね、もうストライプ限らず無地の生地とか、あとはチェック柄とかですね、昔でいう格子柄とかですか、あとこういう柄物の部分とか、こういう感じでですね大事に使われています。少し生地が木綿でもツヤツヤしてるので、やっぱり何ですかね、肌触りとかそういうのを考えた、生地で作られた布団カバー、敷布団かな、どっちなんだろう、ちょっと自分もその辺わかんないですけど、敷布団か掛け布団かまではちょっとわからないんですが、おそらくそういうカバーだと思います。
結構大きいので、まあ大体2メートルないぐらいの大きさですかね、長さで言うと。まあ、こういうの持ってたりとかですね。あと同じボロでも、こっちはかなりボロボロですね。同じくですね、敷物かな。敷布団とかの、まあ、寝る時の下に敷いてたやつかもしれないですね。これは一枚布でですね、で、まあ、結構ボロボロの部分を下からですね、これは裏側ですね。裏側から縫い付けて補強してるのがたくさんの箇所であって、それでもダメな部分がですね、こういうふうにもう穴開いちゃっています。こういう感じで。でもですね、でもですねっていうのもあれですけど、まあとにかくかっこいいです。で、こっちが表面というんですかね。こっちから見るとやっぱり、まあ綺麗に直されてあるなっていう感じがするんですけど、それでもですね、やっぱりところどころ、まあでもこれかなり綺麗ですね、縫い方。うん、本当に丁寧に直してある感じです。自分はやっぱどうしても汚いというか不器用な感じで縫ってる、その方がですね愛着というか温かみ出るかなと思ってそういう風にやってるんですけど、この布はですね、この穴の部分とかを丁寧にくり抜いて、で優しく裏から縫ってる感じがしますね。これもまた愛情が伝わる古い生地です。でこちらはですね、日本の国旗ですね。中日の丸のですね赤い部分がもう薄くピンク色になってますね。かっこいい。これはですねまあ戦争とかっていうものではなくて、まあ、昔、私もですね小さい頃、祝日とか、あと天皇陛下の誕生日の祝日とかですね、お休みの日はうちの家でも外に国旗を飾ったりとかしてたので、そういう感じで一般的に使われてたんじゃないかなと思う国旗になります。生地木綿っていうのがですね結構珍しいのかな。でもたまにあるか。そうですね。でもここまでピンクに色あせしてる国旗はかなり珍しいかなと思います。やっぱりちょっとここですね、この破れてる部分があるので、綺麗にですね、私が今後綺麗に縫ってで飾りたいなと思います。とですね、これがですね、これはこれは野良着ですね。この着物のような斑点のような形ですけど、袖の作りは細くてですね、で袖の部分、この昔の日本だとこういうカフスとかはないので紐で縛るような感じですかね。で農作業に邪魔にならないような風にしているものだと思います。インディゴがですね、これかなり深いですね。すごい色がですね濃くてかっこいい藍染めの木綿がこの着物野良着では使用されてます。内側もですね珍しくだいたい内側の直しの時って同じ木綿藍染めの無地の木綿使ってることが多いんですけど、これはストライプのですねしましまの木綿で補強してますね。これもなかなかいいですね。かっこいいです。よくですね昔の着物でいうと表地がこういうストライプで裏地が藍染めの木綿っていうことはよくあるんですけど、これは全く反対の作り方をしているので、
ちょっと珍しくて、珍しいというか、もしかしたら昔は実は普通だったりするのかもしれないんですけど、なかなかいい、かっこいい野良着ですね。まだですね、この辺とか泥で汚れてるような感じもこのまま綺麗に取っておけたらいいなと思います。はい。で、日本のですね、ものが終わって、続きましてヨーロッパのものです。で、これがですね、ちょうど私が着てる羊飼いとか芭蕉とかですね、農夫が着てたスモックなんですけど、それと同じものです。ただすごい破れが半端ないことになってますね。かろうじてこの首の襟周りですかが、ステッチで補強されてたおかげで襟周りは残っているけど、まあ残念ながらインディゴリネンの素材はですね、やられちゃって破けちゃっております。すごくもったいない感じの状態になってまして、一応この持ち主の方も頑張って袖の部分は直してますね。袖は直しているけど、この首周りからですね裂けちゃってるので諦めちゃったのかな。もうその後多分ここの部分はですねもう使えないってことで、多分誰かがハサミで切ってますね。もったいない。ただ直せるかどうかはちょっとわかんないんですがねえ、もうしょうがないっすよね。ここまでいっちゃうと直しちゃう。ちょっとさすがにこれ直すまでもいかないかな。でもまあ気が向いたらというか挑戦してみようかなと思ったら、もしかしたら日本の藍染めの木綿が同じぐらい薄いので、それと合わせて直してみようかなと思います。ただちょっとわかんないですね。すごい、でも生地感すごくいいですね。柔らかいアンティークリネンですね。おそらくこの羊飼いのインディゴリネンはおそらくですね100年は経ってると思います。19世紀かな。19世紀の本当に1890年代とか1880年代とか、それぐらい古いのかなと思いますね。ミシンの目もですねすっごい細かいですし、やっぱところどころ手縫いでも手縫いが見受けられるので、それぐらい古いのかなと思いました。はい。とですね、次はジャケット。これもまたやばいですね。これはですね、私が、すごい好きなアイテムの一つですね。これはハンティングジャケットになります。今はですねちょうどっていうか、日本ではそのクマとか、あとは野生動物がですね街とかに出てきてしまって、それで追い払ったりですね駆除せざるを得ない状態になってたりしますけど、昔は多分食べるとしてかな、ジビエとして食べる用でハンターの人たちがいっぱいいたのか、それともゲーム感覚としてやってたのか。結構フランスにはですねハンティングジャケットというものが結構ありまして、その中の一つですね。これは多分おそらく40年代ぐらい、1940年代ぐらいのハンティングジャケットになります。で、素材はこれコーデュロイとは言わないんですよね。実際の本当の名前はちょっと分かんないんですが、私はいつもコットンピケと呼んでる素材で、モールスキンのような分厚い素材で、表はうねうねした生地感になってます。
でこれですね、ここにですねボタンはですね、今全部取れちゃってますけど、本当は動物ボタンっていう動物がですね刻印というか動物の形にあしらわれたボタンが使われているハンティングジャケットですね。これは私がまだ東京で古着屋をやってた時にですね、アメリカ古着からヨーロッパ古着に移行したタイミングで、ヨーロッパにはどういうのがあるのかなって思っていろいろ探してたら、この動物ボタンのハンティングジャケットに出会って、もう本当にめちゃくちゃかっこいいなと思いまして、そこからですねフレンチワークとかフレンチヴィンテージっていうものが好きになりました。形もですねかっこいいし、で、作業着だったりしてもスタイリッシュというかフォルムがかっこいいというか、そういうところがですねとても感銘を受けました。ただですね、ここまで破れているとちょっと直しようがないんですけど、これもさっきのこっちのインディゴリネンのスモックとですね同様に気が向いたらちょっと、動画にしながら直そうかなと思います。ちょっとここまでいっちゃうと直せないかもしれないですけどね。ちなみにこれは後ろにゲームポケットがついてるタイプですね。ここにですねいわゆるそのハントしたハンティングで取った獲物を入れるポケットになります。背中についてる感じですね。でもこの人はですねおそらく、サイズ小さいので子供だったと思います。でこの生地感見てる感じだと血はついてないので、おそらく取ったやつはこのゲームポケットには入れなかったのかな。なんか砂っぽいのがついてるので、たまにそのどんぐりとか木の実とか入ってたりするので、そういうのを入れてたのかもしれないですね。と最後にですね、これはイタリアだったかなのバッグですね。すごいこの取っ手がでかくて、ストラップっていうんですかが大きくて、で中に綿が入ってるんですよ。なのでクッション性を大事にしたバッグで、こんなに結構大きいんですよね。で、何に使われたのかなって想像したんですけど、私の予想ではおそらく野菜や果物を収穫する時に使ってたんじゃないかなと思いました。この農家さんがこの大きいですねバッグを使って、斜め掛けとかにして、でもいだものとかをこの中に入れていたんではないかなと思います。はい、おそらくですけど。で結構ですね、多分このバッグハンドメイドで作られてまして、適当ですね結構このダーツの寄り方とかですね、かなり適当な感じっていうのと、あと縫い目もですねバラバラですね。あと何回も使ってたからなのか、いろんな生地で当て布してジグザグ縫いしたり補強しているバッグです。すごいかっこいいですね。これは生地もアンティークリネンですね。ちょっと分厚めのアンティークリネン、で名前の刺繍が A って書いてありますね。ちょっとですね売り物とかそういうのではなくて、やっぱりこれもですね将来私がバッグを作ったりとか何か何かしたい時にこれを参考にしたいなと思いますので、これもコレクションとして取っておきたいと思います。かわいいです。っていう感じですかね、今日のコレクション紹介は。いかがでしたでしょうかね。あとはですね、ちょこちょこあるっちゃあるんですけど毎回ですねコレクション動画もちょっとつまんなくなるしと思うので、今日はこれぐらいにしときたいと思います。
あとですね、もう少したまには記事とかこういうの使ってますとかっていう記事紹介もいいかもしれないですね。ですね。はい。今度はそういうのも考えたいと思いますので、もしご要望あればコメントとかで教えていただけると嬉しいです。はい。では今日はこんな感じで。ではですね、今日もご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録といいねボタンと、あとはそのリクエストとかのコメントいただければ嬉しいです。ではですね、夏で暑いので、お体にお気をつけください。ではまた。